メだこいつ、早くなんとかしないと。前回の朝鮮半島史の動画からかなり間隔が空いてしまったんで、今回はちょっとねざっくり復習から入っていきましょう。900年代の東アジアっていうのはざっくりこの地図のような感じで、北側に最強の大国遼があって、まあ、中国王朝の宋が南側にあって、まあ、朝鮮半島にはまあ高麗がありますよというような感じですね。で、遼は宋に対して毎年経済援助という名目でお金を渡すことで、どうかお願いします、攻めてこないでくださいねという約束をしていた。まあ、そんな感じの状況ですね。要は当時宋っていうのは遼に対してお金を払うことで、まあ平和を買っていたということです。つまり力関係としては遼が一番強くて、まあ次に宋、超えられない遥かに高い壁があって高麗っていう感じですね。にもかかわらず高麗は遼からの外交の使者を島流しにするという、まあちょっと正気とは思えない行動を取ったことによって、遼からまあ古ぼっこにされて結果土下座しましたと。ここまでね前回の動画で話をしています。普通に考えたらどう考えても勝てるはずのない遼に対してこれ以上ちょっかいをかけるというのはね、もう完全に自殺行為じゃないですか。やるはずがない、そう思いますよね。ところがそんなわけのわからんことを高麗はやらかします。高麗は一応朝鮮半島を統一していますから、これ以上領土を広げようと思ったら周り全部海ですから、もう北に行くしかないわけですよ。そこでなんと994年に北にね領土拡大をやっちゃうんですよ。ちょうどこの地図でいうところの緑で囲んだあたりの部分になります。当然遼もこれに対して黙ってるってことはなくて反撃に出ることになります。まあ当たり前ですよね。結果として当時の首都だった海峡を焼き討ちにし、朝鮮国王はまあだいぶ南の方のこの羅州っていうところまで逃げることになります。要は領土を増やしたいなと思って緑の部分にちょっかいをかけた結果、青で囲んだ部分にある首都が焼き討ちされるレベルの大損害を受け、国王は赤で囲んだもう南の端っこの方まで逃げるという、まあそういう悲惨な結果になってしまったわけです。で、高麗は遼に対して申し訳ありませんでしたと、今後は毎年必ず貢ぎ物を持って挨拶に伺いますからどうか許してくださいと土下座することによって、まあなんとか事なきを得ます。ところが高麗は国王の病気っていうのをまあ言い訳にして貢ぎ物を全く持っていかないばっかりか、誰が貢ぎ物なんか持っていくかバーカとやらかしてしまいます。二度もボコボコにされてるのにこんなことをやらかしてしまうあたり、全くもって正気とは思えないんですけど、もちろんねこの強気にもそれなりの理由があります。というのも1014年に高麗はそれまでまあ途絶えていた宋との国交っていうのを再開していて、中国王朝の宋が助けてくれるんだから、あんな遼みたいな野蛮な奴らに従わなくていいじゃないかと勝手に思い込んでいたんですね。宋の方が明らかに力関係的に弱いっていう状況をねまるで分かってないですね。そんなね高麗の勝手な思い込みはまあ一旦置いといて、当然ここまでコケにされた遼は高麗に対して再び軍を送るということになります。ところが頼みの綱であった宋は遼と戦う気なんてのは初めからないわけですよ。そりゃ毎年お金払って平和を買っている立場の宋がわざわざ自分から遼に攻め込むなんてありえないっていうのが当然じゃないですか。その当たり前すら理解しなかった高麗がアホすぎるとしか、まあこれは言いようがないですよね。とはいえ助けてくれるだろうと勝手に思い込んでいた宋が全く動く気がないわけですから、もうこれに高麗は焦ります。そこで苦肉の策として、よし宋がダメなら日本に助けてもらおうということで日本に対してすり寄ってきます。ところが当時の日本の平安京政権っていうのは朝鮮半島でのこういったいざこざには本当にね1ミリも興味がなかったんです。ですから、え、完全にお前らの自業自得じゃん、なんで俺たちがわざわざ朝鮮半島にまで行って君たちの尻拭いのために戦わないといけないのという感じの釣れない反応でした。実に正しい対応ですね。こうなるとどこからの援護もなく完全に孤立無援の状態で遼と戦うことになりますから、まあ予想の通り古ぼっこにされて、結果として完全に今後遼に従うということになっていきます。なんで朝鮮半島ではこういうトンチンカンなことになってしまうのかというと、朝鮮半島での常識としては中国王朝がトップにいるのが当たり前、
で、その中国王朝の一の子分である俺たち朝鮮人はその他の周りの連中よりは格上であるという勝手な思い込みがあるということです。だから勝手に格下と思い込んでる相手、要は宗主国である中国様以外の国に対しては無礼なことをやっても構わないと、むしろ自分たちの方が立場は上なんだから、その立場を分からせるためにも高圧的に接するべきだみたいなね、そういうなんかわけのわからん価値観があるということです。でも彼らが勝手にそう思ってたとしても、周りの国からしたら中国王朝に尻尾を振っている小物でしかないわけです。当然中国王朝に敬意を払う国っていうのはあっても、そんな小物である朝鮮半島に対して敬意を払う国っていうのはないわけですよ。そこの意識のギャップの大きさっていうのがね、こういうトンチンカンなことをやってしまうという悲劇を生んでるんじゃないですかね。とはいえ、寮に何度もフルボッコにされたことによって完全に服従しますということになったことが、その後の高麗の最盛期につながっていくっていうのも、またなんかちょっとこう皮肉な話ですよね。というのも、この時代の高麗にとって脅威となっているのは北にある寮だけなんです。その肝心の寮はっていうと、朝鮮半島にさほど興味があったわけでもなくて、反抗さえしなければ別にどうでもいい存在だったんですよね。だって寮からしたら、中国王朝である宋から毎年しっかり金を定期的に巻き上げて、自分たちの方が上なんだぞと分からせていくことの方がはるかに重要ですから。正直朝鮮半島なんてね、反抗さえしなければ別に眼中にすらないわけですよ。結果として完全に服従した後の高麗は特段ひどい扱いを受けるわけでもなく、あ、別に反抗しないんだったら、うん、そっちはそっちで勝手にやっててっていう感じで、いい具合に放置されます。さらに寮の支配下に置かれることで、まあ寮ってめっちゃ強い国ですから、他の外敵から朝鮮半島が攻められるっていう心配もなくなったわけですよね。結果として寮に完全に服従することによって高麗は最盛期を迎えることになります。このこともまあ現代の朝鮮半島の人たちのまあ意識とか、そういうのを形作る上ではまあ一つのねファクターになってるんじゃないですかね。次回は新たな脅威、女真族出現ということで、まあ12世紀頃のまあ中国とか朝鮮半島の情勢について話をしていこうと思います。チャンネル登録、お気に入り登録をよろしくお願いします。また動画がいいなと思っていただけた方は、いいねボタンを押していただけると動画拡散されるみたいなんで、そちらの方もよろしくお願いします。合わせて配信している日本近現代史、学問のすすめの解説シリーズの方もよろしくお願いします。学問のすすめの方はですね、一応本という形にすることができましたので、動画説明欄のリンクに貼ってますので、まあ、よろしければ見ていただけると幸いです。